り手前が優選手。それでは参りましょう。波動ファイト。さあ両チームともに、シールドプレイヤーがいる状態。若干ですが、アークエースのエナジーボールは、アタッカーのエナジーボールはスピードが速くなってます。その代わり少しですが大きさが小さい。ヤレップドット CH は同じように、スピードが速くて、大きさが少し小さい人と、もう一人のアタッカーは若干ですが大きさが遅い代わりにエナジーボール、スピードが遅い代わりにエナジーボールの大きさが大きいという、ね、プレイヤーが混じっております。さあ今回もロースコアだ。0対0のまま40秒後半戦を切りました。なかなか先制点が決まらない。ガレプドと CH はもうね枯れるシールドが残ってない状態。対するアークエースはこれが最後の1枚。かなりね攻めのポジションに張ってきました。粘れるかラレップドット CH、 避けきれるか。さあそしてエコーキ選手がライフ残り1枚。さあすごいぞ。0対0で間もなく残りが10秒だ。さあ決めてきたアークエース、取れるかラレップ。さあラ2枚出てきた選手を出てくる。さあ前に出てきた選手を抑えて2対0。いやーすごいですね。ラスト10秒まで0対0ですよ。